マミドーマ歌ってみます。そしてまた私が思ったマミドー、あの美しくて綺麗な働き者のマミドーさんを想像して、朝から昼夜まで畑で頑張って、猫もいるのに踏んづけるぐらい頑張って、そして一生懸命畑をした後はご飯を作りに帰って、そしたら畑に全部あの取れたものを忘れてきたがやって言って、また畑に取りに戻るっていうそんな勝手にマミドーさんをイメージしてアレンジしたあのピアノをあのお届けしたいと思います。おはようマミドーマ、みんな食べよう。